この写真は奈良県の中宮寺の弥勒菩薩の像の写真です。今日はこれをモデルに彫刻にチャレンジしていきたいと思います。この木のブロックはだいたい高さが8寸20センチ強のブロックですけれども、いらないところを少し削ってあります。ここに像の外縁を描いてみました。ここからさらにいらないところを削っていきます。だいぶいらないところが取れてきましたので、直方体を丸くしていく作業に入ります。だいぶ丸みが出てきたので、次に台座のラインを決めていきましょう。ここに足のかかとが出てくるので、切り取らないように折っていきます。これで台座、下の台座、上の台座、お尻の部分とラインが決まってきました。